はこちら西中島南方にやってまいりました。はいどうもポンポンです。本日は西中島南方にやってきました。今日は、行きたいお店がありまして、ビーフ的で有名な金獅子さんへ行きたいと思います。お魚動画はよくあげてるんですけど、お肉動画は珍しくないですか。ちょっと楽しみです。では行ってきます。なんとオープンから19時まではマジックアワーということで、ワンコインでお好きなドリンクプラス日替わり3品。メニューは日によって変わります。今日のメニューです。タイプのお店なんですけど、土日は椅子をして座りながら、飲み食いすることができます。今日はトマト酎ハイを飲みました。トマト咲いてる方も一緒に飲みましょう。お疲れ様です。はい、1品目ハマチの刺身、こちらで290円です。290円でこれだけボリュームがあります。では早速いただきたいと思います。いただきます。見た目はツヤツヤしてたんですけど、味はプリプリです。そして結構カットに厚みがあるカットなので、すごい歯ごたえがあります。美味しい。さすがハマチの刺身です。ハマっちゃいます。今日食べる量でしょうか。このレア感たっぷりの、これ多分
肉の旨味がじゅわじゅわ出てきて口の中で広がって美味しい。うまい。この赤身が残ってるのがまたいいですよね。うん、まだオープン30分なんですけど、もうカウンター席が満席です。こちらの水生一緒にいただきます。大根おろしと水菜と食べることでゆっくりこうお肉がさっぱりと食べれます。ほら、こちら鶏スープです。熱々のこのお店で一番リーズナブルな価格です。いろんなご縁がありますように。いただきます。もっと味が濃いのかと思ったんですけど、思ったよりあっさりしてるので、ビーフ的な後に食べると口の中が優しくなります。なかなか美味的な量が一人では多いので、多分二人で来てちょうだいと思います。これな、離れてください。本日は、こちらのトマトチューハイ1杯と大満足のビスケットと、あと、ハマチのお刺身と鶏スープをいただきました。今日はセメロ成功するのでしょうか。では本日はこちらの、金獅子さんに行ってまいりました。ワンコインのお得なセットもあったんですけど、今日はもうちょっと食べたかったお刺身とあのお肉をどうしても食べたかったので、あのそちらを頼みました。ビフテキの量がかなりボリューミーで、あの一人でお腹いっぱいになったんですけども、なんといっても肉の厚みと、あとお刺身もすごく厚みがあったので、あの歯ごたえがあってめちゃくちゃ美味しかったです。開店から30分で、あのカウンターは満席にあのなってて、すごいあの人気のお店なので、ぜひ皆様も行かれてみてください。西中島南方の駅から、徒歩3分ぐらいなのですぐ到着します。では皆様、いつも、高評価あとコメントをいただきましてありがとうございます。またぜひ、高評価コメントとチャンネル登録もよろしくお願いします。今日もありがとうございました。